おはようございます。心療内科医の海原淳子先生から立春の日にお手紙を頂戴いたしました。年賀状の代わりに立春におはがきなどをくださる方もいらっしゃいます。海原先生のお手紙に書かれていたのですが、海原先生はなんとこの私の動画を見てくださっているとのことで、とりわけ呼吸瞑想が良くてご自身も実践してくださっているということでこうございました。高名な先生にご覧いただいているとは恐縮でありました。そしてこの秋には海原先生の関わる学会で呼吸瞑想の指導をしてほしいというような講演の依頼も頂戴をいたしました。こうありがたいご縁であります。こんな些細なことがお役に立つとは何ともありがたいことでございます。海原先生とのご縁の始まり、これはそもそも私が毎日新聞日曜クラブに海原先生が連載をされている新心のサプリを拝読したのがきっかけでありました。この記事を書かれている先生に講演をお願いしたいと思って円覚寺の夏季講座で講演をしていただいたこともありました。その海原先生のとのご縁で肺がん学会という学会で、こう死、人が死ぬという死をどう受け止めるか、死についての講演をさせてもらったこともございます。また海原先生はこの円覚寺の猫もお好きでいらっしゃって、円覚寺の猫を写真に撮ってその一枚入れていただいている本を出版されたこともあるのでございます。こんな風に生きればいいにゃんという本でこうございました。立春にはいただいた手紙にもしーちゃんによろしくとこう書き添えられていました。このしーちゃんというのが円覚寺の猫のことであります。はてさて猫に海原先生がよろしく言っていたぞと伝えてこう通じるのかどうかは分かりませんが、よろしく伝えましたと返事を出しておいたのでこうございます。2月7日の日曜日に書かれていた新心のサプリには実に良いことが書かれていました。いや毎週良いことが書かれているのですが、特に今回私の心に響いたのであります。そしてこの話をぜひともご紹介したいと思いました。題は鬼とは何かであります。海原先生は子供の頃に鬼は外と大きな声で叫んで窓から豆をまくとお父様から叱られたそうなのです。お父様のおっしゃるには窓の外は隣の家のうちなのだ、窓の外は隣の家のうちなのだということです。これは深い言葉であります。もっとも海原先生が子供の頃に住んでおられたところというのは狭い民家が屋根を連ねて立っているようなところだったそうなのです。そこで鬼は外と窓豆をまけば隣の家の中に入るのは確実とのことであります。そこでどうすればいいか、お父様は大きな声を上げずに窓を開けたあたりにそっと豆を置いたらいいということだったのでこうあります。さすがにまだ幼かった海原先生は大きな声で豆をまくからすっきりするのであってつまらないなと思われたのでありました。賢明でお優しいお父様のお姿が思い浮かびます。こういう親の元で育ったのでお優しい人格になられたのかなとも思います。確かに自分の外に鬼を追い払うとそこが他人にとっての家であることもありましょう。大気汚染や汚染水と同じで自分の敷地から出したけれどもそれが誰かの敷地であったりするのです。では鬼とはそもそも何なのかと
と海原先生はお考えになりました。災害やウイルスが鬼なのだろうかと。今の時期ならばウイルスが鬼で鬼を払うために豆をまかれた方もいらっしゃるかと思います。海原先生は災害は確かに人の生活を破壊すると、しかし災害の中で助け合い支え合って心を一つにすることもできるとこう書かれていました。新型コロナウイルスの感染拡大にしても、イタリアでは医療崩壊しながらも支え合い励まし合う姿に人間の美しさを感じたと書かれています。災害やウイルスがそのまま鬼とは限らないのであります。では鬼とは何か。海原先生は災害の中で生まれる邪念ではないだろうかと指摘されています。そして新型コロナウイルス感染拡大では感染した人への非難や抽象が生まれた、国同士の非難が生まれ疑心暗鬼が渦巻いた、これが鬼ではないだろうかというのです。鬼は外からやってくるものではなく心に生まれる邪念なのだと思うという見識には全く同感です。そしてこう書かれていました。鬼は自分の中から生まれることが多いのだ。心の中を常に観察し、汚れたら洗う。手を洗うたびに心も洗う習慣をつけると、心に鬼が生まれなくなるのではないかと書かれていました。実にこれまさしくその通りであります。この体、鬼と仏と相住めるという句もこうございます。これが人間なのです。いかなるが苦しき者と人とあば、人を隔つる心と答えよと良寛さんは歌っています。何が苦しみなのかといえば、人が人を分け隔てるその心であると、こういう意味であります。ですから海原先生の言われるように、絶えず自分の心を観察し、鬼が現れたらそれに気がついて、これはいけない、こんなことでは申し訳ないことだと反省をすることです。それが清めるということでしょう。鎌倉ではお隣の建長寺様で例年盛大に豆まきが行われていました。さすがに今年は大幅に縮小されたとか。円覚寺ではお隣の建長寺様がなさっていることなので、本山として豆まきの行事は行っておりません。僧堂の中で雲水たちが豆をまくくらいです。雲水たちは何が鬼だかも考えずに大きな声を出してまいております。これもストレスの発散くらいにはなるのであろうと思ってこう見ております。私はというと、節分の夜は一人静かに我が心に鬼は亡きやと見つめて座っております。そしてその鬼を鎮めるには、やはり息を見つめる呼吸瞑想が一番かと思っております。というわけで呼吸瞑想を最後に行いたいと思います。腰を立てます。足に力を入れて、お尻をほんの少しこの5センチ10センチ持ち上げて、ストンとこう下ろして、腰をこう、骨盤を自然にこう立てまして、肩の力を抜きます。ぐーっと肩を、両肩を上の方に息を吸いながら上げて、パッとこう下ろす。ぐーっと上に息を吸いながら上げて、吐き出すのと同時にさっと下ろす。もう一回ずーっと息を吸いながら肩を持ち上げていって、息を吐くのと同時にパッとこう下ろす。そしてまずは最初に口を開けて大きな息を吐き出します。もうそのお腹の中に溜まっているものも、胸に溜まっている感情やさまざまな思いも全部吐き出すつもりで、はーと吐いて、吐き終わって口を閉じると、自然とこの鼻から空気がいっぱい入ってくるのであります。ありがたいな、嬉しいなと。
体の隅々まで息がこの入っていくな、空気が巡っていくなというのを感じながら、思わず微笑みがこぼれるように息を吸い込んで、その後は口を閉じて鼻から静かに息が出ていく様子、鼻から静かに息が入ってくる様子、出ていく様子、入ってくる様子をただ静かに見つめて座ります。ありがとうございます。どうぞ良い一日でありますことをお祈りしています。